祝福を、私たちは共戦です。私たちはアセンデッドマスターの集合体です。あなた方は自分たちをより高い波動の状態へと導いてくれると分かっている者には心を開き、自分たちを下降させてしまうと分かっている者からは心を閉ざそうとします。あなたは過去の経験からあることが自分を波動的に下げることを知っています。そして時々以前とは違う経験をすることを望みますが、その望みはあなたに違う経験を生み出すには十分ではありません。でも自分の外側にある何かに変化を求めるのではなく、希望を持って何かを変えようと試みることはあなたにとって良いことなのです。変化を生み出すのはあなた自身ですが、変化はあなたの内側で起きているのです。政治的にあるいは古い経済構造を壊して新しい経済構造を構築することで変化を生み出すためだけではありません。より良い教育システムを手に入れるために、新しい学校を建設するためだけではありません。まず自分がいる場所、そして人類がいる場所と和解しなければなりません。存在するものすべてと平和を築かなければなりませんが、それには自分自身の考えや感情も含まれます。そうすることができれば、より情報に基づいた選択ができるようになり、意識的な選択ができるようになります。多くの人は意識して選択するのではなく、他の人たちが選択していることに従っています。目覚めている人はみんなが何かを選んだからといってそれが自分にとって正しいとは限らないことを知っています。このような経験や選択の中で色あせた感性や判断力を養うことなく、ナビゲートできるようになることが大切なのです。他のことを選んでいる人を見下すことなく、自分にとって正しいことを選ぶことができなければなりません。たとえその人があなたが知っていて自分の波動を下げると分かっていることを選んでいたとしても、そのような言葉は使わないかもしれませんが、彼らはネガティブな感情になることを知っていて、とにかくそれをするのです。あるいはそれが経済や健康に悪い影響を与えると分かっていながら、とにかくやってしまいます。だから目覚めているあなた方は、そうした人々を羊というレッテルで表現することを避けなければなりません。たとえ彼らが厳密には眠っていたとしても、彼らはまだあなたの経験の一部であり、あなたの一部です。さて、あなた自身の選択について言えば、より高い波動の状態にするものを選び続けるのが賢明で効率的です。そして自分を低い波動の状態にするものを選んだ時の罪悪感や後悔を過去にできるようになることも常に良い考えです。すべてには目的があり、そうでなければ存在しないからです。すべては源であり、すべては愛であり、すべてはあなたなのです。そしてこのような方法で人生をナビゲートするようになれば、自分自身をマスターとして知るようになります。アセンションが自分の中で起こっていることを感じ始めるでしょうし、自分の素敵な自由意志で行う全ての選択のおかげなのです。あなたが他の人間に示す模範を通してリードしているだけでなく、あなたが考えている思考、感じていること、振動していること、そして美しい五次元の存在になっていくことを通してリードしているのです。今は以上です。私たちは共戦です。私たちはアセンデッドマスターの集合体であり、いつもあなた方の中にいます。